今回は、リバーズエコー川社長に、ガチで説教していきたいと思います。説教というかまあ、あくまで一リスナーの意見として、こういう意見もあるよ、という感じで聞いていただけると幸いです。小川社長が現在、情報の発信を、ライブ配信を中心で行っています。今回はそれを、ちょっと変えた方がいいんじゃないか、という話をします。以前ゆっくり星チャンネル様が、小川社長本人が説明動画を出した方がいいのではないか、とおっしゃっていました。確かにそれはそうだなと思いました。現状、この騒動の当事者は、やさぐれ師匠と小川社長の二人です。私も可能な限りは動画で説明するようにしていますが、やはり第三者だと限界があるので、当事者である小川社長が動画を出すと、新規の人もわかりやすいのではないでしょうか。小川社長のライブ配信を見たらわかると思うんですが、言っていることは基本的に正しいと思うんですよ。全部が全部正しいと言っているわけではないですよ。口は悪いんですが、とんでもないことをしてる人に対してボロクソに言っているのであって、割と丁寧に説明している印象があります。しかしですね、もともとライブ配信というのは、小川社長のコアなリスナーか、よっぽど楽しいことがなくて人生が終わっている。初期書やアンチしかわざわざ見に来ません。もし仮に新規の人がライブ配信を見に来たとしても、最後まで見ることは基本的にないと考えた方が良いです。よっぽど興味ある配信者のライブ配信じゃないと、1時間も2時間もわざわざ最後まで見ないでしょ。なので小川社長からすれば、ライブ配信で、こんなに事細かに丁寧に説明しているのに、なぜ理解してくれない人がいるんだ、という感じなのかもしれません。しかしライブ配信でいくら熱い話をしても、基本的には外に広がりづらいと考えた方が良いです。これまでも重要な話は動画にされていますが、今後はより動画を重視するスタイルにした方が、新規の人には伝わりやすいはずです。しかし小川社長は本業の片手間に YouTube をされていて、多忙のみですから、わざわざ撮影して編集して動画投稿をするというのは、かなりの負担になります。なので高頻度で動画投稿をして、動画で説明するというのは、編集の手間を考えると、あまり現実的ではありません。じゃあどうすればいいのか、編集するのが手間なら、編集しなければ良いのです。カメラのスイッチを押して、喋って、最後にカメラのスイッチを押して撮影終了、情報を伝えるだけなら、無編集トークで十分です。セビロスーツチャンネルみたいな感じの、無編集トーク動画であれば、仕事の合間でも撮影投稿できますし、動画が作りやすいのではないでしょうか。そもそも小川社長はライブ配信でも、基本はずっと喋りっぱなしですから、無編集トークでも全然いけると思います。現在のスタイルだと、何か大きい出来事があると、基本的にライブで説明するのが当たり前になっています。小川社長のリスナーに対して説明する場合は、ライブ配信だけしておけば十分なんですけど、それ以外の人にも説明する場合は、やはり動画で説明した方が情報が広がりやすくなります。例えば2時間のライブ配信をしている時間で、10分から20分程度の動画が、2、3本は作れます。サムネもいらないかもしれませんね。サムネは自動生成の小川社長の顔アップで、タイトルだけわかりやすくしておけば良いんじゃないでしょうか。言っていること自体は真っ当なんですから、あとは情報をどう伝えるか、伝え方の問題です。ただまあ中には10分の動画すら、最後まで見れないクソバカ野郎がいますので、そういう人には無駄ですけどね。またライブ配信で話すよりも、重要なことは動画で話しておいた方が、後から入ってきた人が追いやすいというメリットがあります。2時間のライブ配信のアーカイブを全部見るのは不可能ですが、動画なら時系列順に見ることができますから。10分から20分くらいで、簡潔にまとめて話をすることで、プレゼン力も上がりますし良いんじゃないでしょうか。というわけで今回は思いついたことを話してみました。私の意見の通りに小川社長が動かなかったからといって、スパチャ読み飛ばし反転アンチみたいに、発狂することはないのでご安心ください。私はそんな器の小さい人間ではありません。小川社長のチャンネルですので、今後どうするかは小川社長が決める問題です。多忙だと思うので動画を撮って返信していただかなくても大丈夫ですよ。今回わざわざ動画にしたのは、視聴者兄貴の意見を聞きたかったというのもあります。意見があればぜひコメント欄に書いてください。最後までご視聴ありがとうございました。